にだにだにだ。売りの国では英語が話せないにだ。イルボン助けるにだ。お隣さんの金浦空港では航空機トラブルが多発していて、英語の聞き取りが難しいみたいね。それじゃあ今日は韓国の航空機トラブル、原因は英語の聞き取りができない、について解説していくぜ。それじゃあ行ってみよう。6月26日 KOREAWAVE 韓国金浦キムポ空港で4月、着陸したばかりの大韓航空機が停止線を越え離陸準備中のエアプサン機に近づくというトラブルがあった。国土交通省は最近作成した報告書で、トラブルの原因が管制官とパイロット間の交信エラーだったと明らかにした。事故は4月19日午前8時1分頃、大韓航空機が金浦空港に着陸後、駐機場に移動するプロセスで、着陸滑走路 31L と離陸滑走路 32R を結ぶ誘導路 E1 の停止線を侵犯したというもの。大韓航空機の操縦士は管制官の停止線待機指示 HOLDSHORT を2度聞いたが、これを滑走路を渡れ CROSS と聞いて復唱し、逆に管制官は操縦士が復唱した。CROSS を HOLDSHORT と認知したぜ。国土交通省は、操縦士と管制官間の標準管制用語に対する個人的な、発音の問題という人的エラーによる安全障害が発生したと推定した。当時、エアプサン機は 32R で許可を得て離陸準備をしていた。管制塔が、大韓航空機が停止線を侵犯したことを肉眼で確認し、現在位置停止を指示したため、事故は起きなかった。お隣さんは英語が話せずに航空機トラブルが多発するわね。英語が話せる以前のトラブルも多いけどな。とりあえず関われば関わるほど損をするのがお隣さんだわ。大韓航空といえば、事故が多いことで有名だぜ。世界に赤っ端大韓航空パイロット労組。羽田事故は天が下ろす最後の警告？まるで他人事。羽田空港を離陸しようとした大韓航空の旅客機から出火し、乗客乗員319人全員が緊急脱出する事故が起きた。折しも日本では主要国首脳会議伊勢志摩サミットが開かれており、韓国は国際社会で大恥をかいてしまった。同社のパイロット労組は2月から葬儀行為に突入し、サボタージュなどで会社を圧迫。事故をめぐっては、乗務員が乗客を脱出させる過程で適切な措置を取ったかどうかについて議論も起こった。この国の航空業界は近頃どうもおかしい。旅客機がハンドア状態で飛行するなど安全軽視のトラブルも後を絶たない。乗務員の対応は適切だった？ 5 月27日昼、東京羽田空港を出発してソウルの金浦空港に向かう予定だった大韓航空機の左翼下のエンジンから出火するという事故が起きた。滑走路を600メートルほど走りながらスピードを上げていた途中、エンジンで火花や煙が出るのが見つかって停止した。乗客乗員319人は緊急脱出し、軽傷ながら負傷者も出た。ただ最悪の場合、爆発炎上し多数の死者が出る恐れもあったわけだから、大韓航空の責任は決して小さくない。もちろん、客室乗務員らは乗客を救助、機内から脱出させる際、マニュアル通りに適切な措置をとっていたはずである。だが、韓国紙、中央日報電子版によれば、それが適切だったかどうかについての議論が巻き起こったという。事故直後、事故機の乗務員が、まともに対応していなかったとの指摘があり、これに対し、大韓航空側がいちいち反論する資料を出したというのであるぜ。大韓航空への不信感の大きさは世界で共通みたいね。命が惜しい人は乗らない方がいいわよ。議論が沸騰するきっかけになったのは、大韓航空の現職副機長が、自身の Facebook に書き込んだ文章だったというぜ。副機長は韓国メディアの記事に言及し記者がまともに取材もしないまま書いた記事だと訴え、乗務員全員が学んだ通り完璧に緊急脱出を実施したと主張。Facebook では副機長の書き込みに2000件を超えるいいねが、月500回以上共有されるなど反応があったとされる。中央日報によると、今回の議論の論点の一つになっているのが、
客室乗務員が声ばかり張り上げて組織的に対処できなかった点だったとの指摘だ。これに対し大韓航空側は乗務員の非常事態の規則遵守は大声を出しシャウティング。簡単明瞭に情報を伝えることによって乗客が安全に避難できるよう促す。一部の乗客の立場としては不明瞭に見えるかもしれないが、そのようにしなければ乗客を早期に降機させにくいと反論している。また乗務員らが降機後、傍観者のように事故現場を見物をしていたという批判も出た。大韓航空側はこれに対し、客室乗務員は全ての乗客を安全地帯に避難させるよう統制する一方、最も基本の手続きである現場から脱出した乗客人数をすぐに確認した。また消防隊との協力のもと乗客と負傷者を世話する一方で、空港当局の指示によりバスで移動させたと主張した。お隣さんの大韓航空はこれ以上事故を起こさないように、見張っていないといけないわね。文面から見てまともな反論だと思う。今回の事故では乗務員がマニュアル通りに適切に対応していたと信じたい。だが、これほどまで大韓航空に批判が上がるのは、同社に対する不信感が大きいからに他ならない。副社長当時が機内でのマカデミアナッツの出し方に激怒し搭乗機を引き換えさせたナッツリターン事件も記憶に新しい。パイロット労組店が下ろす最後の警告と他人事が最大の原因かもね。労組が過度に力を持った結果がお隣さんの惨状だから。韓国紙、東亜日報電子版は大惨事寸前だったのに、お互いに批判ばかりしている大韓航空の労使と題する社説を掲げた。それによると大韓航空機はこの2年間で、エンジン欠陥で、5回も離陸中止や不時着となったという。さらに昨年の国勢監査では、2012年に9427億ウォン約880億円だった。整備予算が14年には8334億ウォンと1100億ウォン近く減り、運航件数あたりの整備時間も2年間で83減少したという指摘が出た。こうした現状について同志社説は、大韓航空は、今回の事故が会社内の騒然とした雰囲気と無縁ではないという認識を持たなければならないと促し、2月からパイロット労組は葬儀行為に突入しており、サボタージュなどで会社を圧迫していると書く。パイロット労組は、事故原因について経営陣の整備予算削減による必然的な結果との声明を出し、ホームページには事故店が下ろす最後の警告と会社を批判する文を掲載した。社説は飛行機事故をめぐってお互いに批判する姿が気になると憂慮している。ストライキ天国とも言われたお隣さんでは、飛行機会社もまともに飛行機を飛ばすだけで一苦労みたいよ。要は労使双方がいがみ合う前に、安全対策を万全にしなければならないということだ。至極当然のことである。だが、労組が強行でストライキ天国とも、称される韓国では一筋縄にはいかないようだぜ。1月には格安航空会社 LCC、ジンエアー機が完全に、ドアが閉まっていなかったと見られる状態で飛行していたほか、昨年12月には最終航空機が装置の不具合で急降下するトラブルもあった。これらが、労使がぎくしゃくしていたから起きたとは断言できないが、そう勘ぐってしまう。お隣さんの作るものって何から何まで欠陥だらけよね。飛行機も墜落するし、勝手に扉が開くし、セオル号は勝手に沈没するし、韓国海軍パクリ製造の手法暴発、実戦中に突然停止も、生かされない人災セオル号事故の教訓。韓国海軍でまた艦船装備のパクリ改造や偽装が明らかになった。多くの、中型艦に手法として積まれている 76mm 砲外メーカーの製品を、参考に作られていたことが判明。メーカーの抗議にも韓国側は正当性を主張したが、改造砲は暴発したり実戦中に停止したりと考えられない事故を起こしている。また以前、救難艦がソナーの代わりに魚群探知機を搭載していて問題となったが、新たに3隻の総海底でも魚群探知機が積まれていたことが判明。人災とされる昨年4月のセオル号沈没事故から1年経ったが、韓国では惨事の教訓が生かされる気配はない。
改造砲暴発の衝撃がお隣さんにはあるわね。暴発事故は今年1月21日午後6時20分頃発生。朝鮮日報電子版など現地マスコミによると、公海に配備されているコムド薬級ミサイル高速低高度アキラの 76mm 砲が誤作動し、砲弾1発が誤って発射された。この事故で付近にいた水兵1人が爆風の影響などで頭部を負傷し重体となった。現地マスコミは砲はイタリア製で、韓国企業が性能を改良したものとしているが、実態は改良とは程遠いと言わざるを得ない。コピーされたとメーカーが訴訟。改良されたのは、イオットーメララ社の 76mm 速射砲。同社は世界的に有名な艦砲メーカーで、その製品の中でも 76mm 速射砲は、西側の大ベストセラー。生産開始は1969年と古いが、優秀な性能と堅実かつ頑丈な設計で日本やカナダ、米国など多くの国が採用している西側艦艇の標準艦載砲だ。お隣さんの海軍のパクリ製造ではセオル号の教訓を活かせなかったわね。いつも欠陥品を作って失敗してばかり。事故ばかりの乗り物には乗りたくないわね。韓国海軍でもフリゲート艦など中型艦に採用していたが、これを参考にして同国のヒュンダイ WIA 社が2008年に新型の国産 76mm 砲を開発、海外への売り込み活動を始めたぜ。これに対しオットーメララ社はコピー品だとして特許侵害と営業損害で同社を訴えた。しかし韓国最高裁は、波よけの棒立ての形などに独自性が認められるとして訴えを退け、ヒュンダイ WIA は堂々と生産を開始したぜ。過去にも事故が続発しており、お隣さんは世界中で、その品質を疑われているわね。先進国では特にお隣さんの乗り物は全般的に、危険という認識が広まっているわね。オットーメララ社がコピー品と断じた韓国産 76mm 砲の性能は、発射速度が本家の毎分85発を超える同100発で、海軍が心臓艦に搭載。さらに、艦艇に搭載済みの既存のオットーメララ製 76mm 砲についても、同様の速射能力を持たせる改造を韓国製部品を装着する形で行った。しかし、その結果は惨憺たるありさまだった。まず昨年4月にコムド薬級高速低除圧し源搭載の 76mm 砲が異常動作を起こした。10月には同級高速低超空将が、北方限界線 NLL を侵犯した北朝鮮艦艇に警告射撃を実施している最中に 76mm 砲の動作が突然停止。実戦中に故障するという最悪の事態を引き起こした。先の暴発渋滞事故も起こるべくして起こったと言える。気がつけば偽物にすり替わっているのが、お隣さんの手口だから、お隣さんの飛行機には絶対に乗らない方がいいわよ。もしかしたら扉は勝手に開いたのかもしれないけど、男が開けたことにして、捕まえている可能性だってあるし、お隣さんは司法も何もかも正しい判断をしない国だから、何も信用できないわね。韓国の一部メディアは、こうた事故を起こしたのは、老朽化で引退する艦から移設したオットーメララ社製の砲だと報じているが、同社製の砲を導入している他国ではこんな事故は起きていない。そう考えると、改造に使った韓国製部品に原因があった可能性も捨てきれないのだ。韓国アジアニュースエージェンシーによると、2010年12月には、オットーメララ社製の 76mm 砲に偽物部品を装備したとして、韓国釜山に本社を置く業者などが検察の家宅捜索を受けているぜ。問題の部品は中耐筒と複雑筒という、砲弾発射時の衝撃を吸収する部品。これらは規定でオットーメララ社製の純正品を納入しなければならないのに、業者は国内でコピー品を製造。完成した偽物を一旦アメリカに送ってから逆輸入し、輸入証明書を得て軍に納品していたという。かつては大統領官邸を守る対空機関砲さえも同様の手口で劣化コピー品の重心をつけ、破裂事故を起こし大問題となった。韓国では純正品さえ整備や、修理で部品交換するたびに偽造部品を付けられ、ふと気づいた時にはほとんどが偽造部品に変わっていたという可能性さえないとは言えないのだ。
軍艦にまた魚群探知機がセットされているわね。偽造部品や偽物の横行はこれだけではない。海軍救難艦元衛艦に軍事用ソナーを搭載したとしながら、実際にははるかに安価な漁船用の魚群探知機を搭載し、差額を関係者が横領していた事件は以前紹介したが、3月にはそんな軍艦があと3隻もあったことが明らかになった。韓国 KBS ニュース電子版などによると、今年海軍に納入するはずだった総海底3隻に、ソナーではなく魚群探知機が装着されていた。栄光式ソナーも軍の要求性能に届かないものだったという。昨年8月には、海軍の特殊作戦部隊が使う高速小型ボート13隻が故障続きの上、設計速度の45ノットを出すと艦首が大きく波打つドルフィン現象が起き、35ノットの速度制限を設けざるを得ないという問題も発生。調査の結果、製造業者が中古のエンジンを新品と偽って組み込むなどしていた不正が明らかになった。偽造の代償。こうした盗作や偽造、不正による安易なものづくりがどんな結果をもたらすのか。朝鮮日報電子版が3月27日に報じたところによると、昨年8月に、浸水した新型護衛艦江原2300トンが、設計と異なる状態で作られたとして、防衛、事業庁が修正を要求したぜ。お隣さんのセウォル号事故の教訓はどうなっているのか。原因も究明せずに新しいものを作ろうとしても同じことを、繰り返すだけだぜ。お隣さんは同じことしないように反省しろ。それじゃあ、アンケートの結果発表にだ。韓国でキックボードが爆発しました。なぜだと思いますか？第4位わからない1、第3位運が悪いから1、第2位利用方法が悪いから2、第1位韓国だから96。自爆装置は標準装備なのでこれが正常です。何かしら笑かしてくれる楽しい地域国では他国に失礼。ご視聴ありがとうございました。次のスポンジを作り直してくれみな。チャンネル登録、高評価コメント。通知の登録もよろしくお願いします。毎日7時16時に更新します。韓国ゆっくり解説だく。